こんにちは。お元気ですか？今日は2月の1日の土曜日ですね。もう2月になりました。いよいよ寒い冬もね、もうちょっとって感じですね。ちょっとね、今は寝っ転がりながら、ベッドの上で寝ながら喋ってます。もう今日だるくってしょうがないんですよね。今日はまだマシだったんですけども、3日前2日前だったかな、めちゃめちゃだるくて、もうどうしようもないぐらいだるくって、そうそう、だから結構週の中日にもね一回この動画アップすることが多いんですけれども、もう本当にだるくって、多分喋ってもどうしようもないグダグダ感が出まくっちゃうと思うんでね、やめました。なんかね、やっぱりこれはね、生理が終わった後のだるさだったみたいですね。なんかあのちょっと数ヶ月間生理が3ヶ月か4ヶ月間ちょっとなかった時期があって、閉経が近づいてるんだと思うんですけども、その時には感じなかったんですけどね、やっぱ生理の後とかってね、結構だるいよねって思い出しました。なんかね、今月の1月の初めに1回、今月じゃないか、1月だから先月かも。1月の初めに生理になって、私周期が短いんでね、1月の末ぐらいにもまた生理になって、1月はね、生理2回あったんですけれども、あの手帳にですね、私ちょっとしたことを、毎日のことを、なんか気がついたことを書いたりとかしてるんですけども、やっぱりね、1月の最初の生理の後の時も、ちょうど生理がもう終わる頃がね、すっごい体がだるくて、なんかそれでっていうのをなんかちょっとメモが書いてありました。だからね、生理中はちょっとお腹が痛かったりとかでだるかったりとか、もう沼のような眠気が襲ってきたりとかあるんですけども、でなんか生理が終わった頃はそういうのは楽になるんですけれども、ものすごい倦怠感があったりとかするんですよ。多分ね、もう貧血的な症状だと思うんですね。あれだけ血液が出たんだから体もだるくなって当然かなと思ってたんですけども、もうね、長年こういうパターンも当たり前と化してたんで、なんとも感じなかったっていうか、毎回ちょっととか思いながらは生きてたんですけど、数ヶ月ね生理がなくて久々にこういうのを経験すると、やっぱ何気に結構負担があるなって思ったりとかしましたね。そうそう、だからだるいけどね、頑張ればどうにか日常生活はね普通にこなせたりはするんですけども、なんかもう頑張りたくねえなとか思ったりとかしましたね。そんな感じで、でもね、とりあえずは毎日のタスクはねどうにかこなしたりはしてたんですけれども、なんかあの数日前のだるさは結構だるくてね、ちょっともうメンタル的にも落ち込んだりとかしてましたね。このメンタルもね、やっぱ生理の時ってどうしても落ちちゃうんですよね。すごいネガティブになりがちっていうか、でもね、もうそれは生理のせいっていうのはもともと分かってたんで、そういう時はもうね、思いっきり落ち込んでというか、そこまで行ってってほどじゃないんですけども、もうなんていうか、一層この落ち込んでるメンタルをあの泳ぐというかね、この低空飛行じゃないな、沼の池の中の底の方を潜水しているのをいっそ楽しむみたいな感じで、ネガティブを泳ぐ感じを楽しんだりとかしてましたね。楽しいのかどうかわかんないけど、ある意味デトックスなのかな、悪い感情に浸るというかね、大して悪くもないんだけどね、ちょっと何言ってんのかちょっとよくわかんないんですけど、
まあこの支離滅裂になっちゃう感じも生理っぽいなっていう感じでございます。はい。でまあ今日もねちょっとだるいけど、なんかこなんかね何喋ろうかなとか思ったんですけど、そうなんかまあ喋らないで今日もやめるっていうのでも全然良かったんですけども、なんかね週に最低1回ぐらいはなんか喋んないと、言葉を発しないと、まあ、私も引きこもってるんでね、普段誰とも喋ってないので、こうやって独り言でもねなんか喋った方がいいなって思ったりとかしたんですよね。でやっぱ週2回ぐらい喋ると若干ある程度何かが保ってられる感じはあるんですけども、1週間ぶりにねこうやって喋ってみたらね、やっぱ喋るのがちょっと億劫になるというかね、やっぱねちょっと独り言でもいいから喋ってるのはまあリハビリにはなってんだろうなっていう気がしたりとかしました。で今日ねなんか考えるのがめんどくさいから、何喋るとかね、まあ今寝っ転がってますし、なんとなくぼーっとして、なんとなく思い出したことを適当に着地点もなく喋る感じでいいのかなって思ったりとかしてるんですけど、そうそうなんですかね。この私のチャンネルの視聴者さんはね、30代40代50代の層が多くて、まあ、もちろん60代と70代になると急激に下がるかな、あと20代の方もいますけれども、まあ4 50代がまあ一番多い層っていう感じなんですよね。まあつまり昭和を生きた世代がね、最後の方の昭和を生きた世代が一番多いのかなって思ったりとかするんですけれどもなんかちょっとね、だからなんだって感じなんですけど、なんとなく給食のことを思い出したりとかしてたんですよね。昭和の給食ですね。なんか今日料理するのもめっちゃめんどくさくて、なんかもう本当に作りたくないなと思ってて、もう普通に座ってるのもだるいぐらいなんででなんとなく食べ物のことからなんとなく昔の給食のことを思い出したりとかしたんですけど、なんかとにかくね、私は給食は小学校の高学年くらいからは好きでしたけど、小学校2年生ぐらいまでは結構苦痛でしたね。なんかそんなに食も太くないというか、食が細いというか、どっちかっていうとまだ好き嫌いが多かったので、まあ、今から思うとね、わがままの好き嫌いっていうよりもね、子供の体とか味覚とか胃腸とかの消化器官がまだなんて言うんだろう、未熟なんで食べにくいものが多かったりとか、そういう本能的な部分で好き嫌いが多かったっていうような感じですね。今から思い返してみると、まずいから食べないとかじゃなくて、本当に結構体が受け付けないみたいな感じで、そうそうで、私はね米とかそういうのは全然食べれたし、お米とかお味噌汁とかそういうのは好きだったんですけども、ちょっとお肉とかが苦手でしたね。やっぱり肉って消化するのが炭水化物とかよりも結構胃腸が消化するのにエネルギーもいるし、あとこの子供の私からするとね、この肉を食べるのがやっぱりこの獣臭さがあってちょっときつかったっていうのもあるんですよね。まあ大人になったらそういうのは大丈夫なんですけれども、まだ鶏肉とかはよくて、豚肉とか牛肉、まあ給食だからね牛肉はあんま出なかったですけど、でも硬いなんかは出たような気がするな。とにかく豚肉が出た時とかもう最悪でしたね。すっごい嫌だったのが豚の塊肉でなんかなんだろう、焼いたやつで味がつけてあるやつとかが出るんですよ。でそれで最悪なのがこの豚の脂身がね、このその肉のこの
右半分とっていうか左半分でもいいんですけどなんか半分くらいこう肉の脂身がだいたい5ミリぐらいの厚さでついてるんですよ。もうそれがとにかく苦手でね、肉全般あんまり得意じゃないんですけど、とにかく肉の脂身がこう苦手だったんですよ。その脂身の部分ってこうなんて獣臭さも強いし、もう食感も気持ち悪いし、もう本当にね脂身が苦手でしたね。で食もねそんなにこうたくさん食べれる方じゃなかったんで、消化にいいものとかは食べやすかったんですけど、だからね給食はねなるべくこうあまりこう少なめにこうよそってほしいなって思ってて、だからこの給食当番の子とかにねこう並んでこうお盆を持ってこう順番によそってもらうじゃないですか。そういう時にねこそっとねちょっと少なめによそってみたいなことを言ってたっていう記憶がありますね。そうそうで肉が苦手だったのと、あともう一つ苦手だったのはパンですね。コッペパンとか小学校の高学年ぐらいになった時はもう余裕で食べれたんですけども、やっぱり小学校2年生ぐらいまでの時まではこのパンを食べるのがちょっと辛くてね。っていうのもご飯とかだったらいいんですけども、パンってこう水分がないじゃないですか。こうスカスカしてて、で口の水分を全部持ってかれるような感じなのがこう口に入れてこう咀嚼して飲み込むのがこの水分がなくてすっごい大変だったんですよ。だからコッペパンみたいのとか出てもだいたい半分までしか食べれなくって、でその半分くらいは持って帰るとかね、場合によっては1個丸々持って帰るっていう時とかも結構ありましたね。でもまあ逆に良かったのはパンは持って帰ることが許されてたんで、今はね多分食中毒とかがあるから今の時代はダメなんかもしれないですけども、このパンってこうちゃんとこう袋に1個ずつ包装されて出てきてたので、だからそれ持って帰るの OK だったんですよね。だからパンが出た時の方が持って帰れて、こう食べきらずに困っちゃうとかそういうのがなくて、そういうのは楽っていうのはありましたね。ただ食べるのはご飯の方が楽だったっていう感じですね。そうそう、それですごい給食っていうのはね小学校2年生ぐらいまではまだ好き嫌いとかも多くて大変だったっていう記憶があってですね。さらに結構小学校2年生の時の先生に私多分あんま好かれてなかったんですよね。どっちかっていうと嫌われてたかと思うんですけれどもなんか別に多分ね嫌われるようなことをやってたわけじゃなくって、なんて言うんでしょうね、可愛げがなかったんでしょうね。なんか別にこう嫌なことを言ってるとかそういうんでもなかったんですけども、いわゆる引っ込み思案でこう活発でもなくて、先生に何か言われたことにもハキハキと答えられないっていうのがなんとなくこう可愛くなかったんでしょうね。多分今の時代だったらそういう先生ちょっとこう問題にされちゃうかもしれないですけど、結構当時はそういうのがあって、いわゆる明るくて先生先生っていうような子がすごいちやほやされて、先生にもというか、そうそうそういう感じだったんですよね。あと扱いやすい子っていうのかな、そういうのもだったと思うんですけども、私は結構ね先生に何考えてんのか分かんない子みたいな位置づけだったのかもしれないですけども、それで先生に好かれてなくて、それもあってクラスの子から若干こう先生から好かれてない子っていうことでさらにクラスの子から好かれなくなっちゃうみたいなね、悪循環があったりとかしましたね。でさらにその扱いにくい子のレッテルを貼られる要因になった一つとしては、やっぱ給食が食べきれないっていうのもその一つの要因にはあったと思うんですよね。で当時やっぱり給食が食べきれないと食べ
切れるまで片付けさせてくれないっていうのがそこそこあったと思うんですよね。全国的にっていうか、そういう文化があったと思うんですよ。給食は全部食べなければなりませんみたいな。今だとちょっと虐待扱いされるかもしれないですけども、当時はそういうのもあって、で私はね3月生まれなんですけども、そういうのもあってね、ちょっと他の子より発育的なものがね、単純に年数的に遅かったっていうのもあったと思うんですけども、とにかくこう全部食べるのが結構辛くて、それで給食の時間が終わっても食べきれなくて、こう食器が片付けられなくて、その後みんなが掃除の時間になるんで、机とかをね全部椅子とかを机の上にこう逆さまにしてあげて、この机とかを後ろの方に全部こうまとめて、みんなが雑巾がけとかほうきで掃いたりとか掃除を始めるんですけれども、そういう時もちょっと片付けさせてもらえなくて、給食の割烹着を着たままその自分の机をね自分で運んで廊下にこう出させられて、その廊下で座って割烹着のまま給食を食べ続けるっていうか、もうお腹いっぱいで食べれないんで、もう動きは止まってるんですけども、このスプーンの先が尖ってる給食用のフォークスプーンみたいなのあるじゃないですか。なんかあれでこう細かくこうちぎって、どうにかこの5ミリぐらいに細かくしたものをちょっとずつ口に入れるというか、食べるふりみたいな感じなんですけども、そういうのをして許されるのをどうにか待つみたいなことをよくやってましたね。なんかそういう時はね、こう食べるのが辛いというよりね、ちょっとね、なんて言うんだろう、こう人としての尊厳を傷つけられるのが辛いっていう感じでしたね。まだ小学校2年生なので、その自分に対しての尊厳とかプライドとかね、そういうのは言語化できなかったですけれども、なんていうか惨めな感じというかね、こうみんなが掃除をしているところを自分でこの机を持ってね、この持ち上げて廊下に運ぶ時とかのね、このなんていうか、この情けない感じというかね、こう恥ずかしい感じとかね、恥ずかしい目を受ける感じというかね、そういうのとか、こうみんなが掃除してるのにまだ自分が給食着を着てこう廊下で一人で食べてるのとかが、こうすごくこう本当に尊厳を傷つけますよね、あれは。なんかね、そういうのが辛かったですね。で結局ね、先生もそうすると6次元目が始まる前にはもう片付けていいから、それをもう給食センターじゃなくて給食室か、給食室のところに持ってきなさい、片付けてきなさいって言われて、それでほっとして、こう割烹着のままこう食べ残したやつを給食室のところまでこうやって歩いて運んでって、そこで給食のおばさんに遅くなってすいませんって謝って、こうやって渡すっていうのをよくやってましたね。給食のおばさんはすごく優しくてね、ありがとうみたいな感じで、全然怒ったりとかは、今から考えると当たり前なんですけども、先生にはこう怒られたりはしてましたけど、給食のおばさんとかはこう全然あれで優しく受け取ってくれましたね。そんな感じでね、掃除とかの邪魔にもなってるっていうのもね、なんかすごくこう自分がこういけないことをしているというかね、みんなの邪魔をしてしまっているとかね、廊下とか掃除する子もいるんでね、あとこう掃除をみんなのも手伝えないっていうのもね、そこでもね自分がこうダメなやつというか悪いことをしているというかね、みんなの邪魔をしているっていうね、そういうレッテルを貼られて、だから多分そういうこうちょっとした罰を与えることによってちゃんとできるようになるだろうっていうのが、当時の昭和のやり方だったのかなって思ったりとかしたんですけども、なんかね、そういう思い出がすごくありますね。なんかその先生にとにかく多分ね嫌われてたと思うんですよ。直接
なんかこの子は扱いにくいっていうことは当たり前だけど、そういうことは言われないけども、結構みんなの前で今から思うと、とこちゃん何日も同じセーター着てて汚いからちゃんと洗ってきなさいとか結構言われたりとかして、なんかすごくそれでばい菌扱いされるようになったりとか、そういうのとかもありましたね。結構、うちの家族が貧乏だったわけではないんですけど、結構なんかあまりそういうのが気にするような家族じゃなくて、セーターとかって肌着じゃないから結構何日間か同じの着たりとかするじゃないですか。下のズボンとかもそうなんですけども、だから私もそれが汚いとかね、そういう感覚がなくて、でも確かに言われてみれば何日間もずっと同じセーター着てないなみたいな。しかもなんか結構セーターのローテーションが2つあって、両方とも同じピンクのセーターだったんですね。なんか一つはピンク地のセーターに猫の絵が描いてあるやつで、もう一つは親戚のおばさんにもらったやつだったんですけど、ピンク地のセーターに女の子、人形っぽい女の子の絵みたいのが描いてあるやつで、両方ピンクだったんで、先生から見たら私が1ヶ月も2ヶ月も同じセーターを着てるように見えたのかもしれないななんて思ったりとかしましたね。そんな感じで結構ちなみにその先生女の先生で、多分ね今から思うと32、3ぐらいだったんじゃないかなと思うんですけども、とにかくその先生に嫌われてて、なんかそれでなんていうのかな、みんなの前で発言するのとかも今から思うとますますちょっと引っ込み思案になっちゃったりとかして、算数の時間とかでもね、結構簡単な問題とか当てられたりとかした時に、なんかこれ答えて、とこちゃん答えてくださいみたいなことを言われた時とかにも、なんか自分の中で答えは2だなって思ったんですよね。で2ですってちょっと言えなかったんですよ。多分もうそれくらい引っ込み思案になっちゃったと思うんですよね。みんなの前で答えを言うっていうことがもうできないぐらい引っ込み思案になっちゃったんですよね。だから2ですって言えなくて、答えがわからないんですかみたいなことで、わからないっていうことさえもう答えられなくて、なんかもうそれも恥ずかしめみたいな感じで喋ることがもうできなくなっちゃって、そしたらじゃあいいですみたいな感じで立ってなさいみたいなこと言われて、立って、で、そこに立ってられても邪魔だから後ろに行きなさいって言われて、だから後ろに立ってなさいってことですよね。ランドセルとか入れるこの四角いロッカーみたいのがあるところで立ってなさいって言われたんで、それで、自分から立って後ろに行こうとしたんですけれども、その後ろに行こうとして歩いた時にその先生が言ったのがてーって言ったんですよ。ちょっと田舎だったんでちょっと簡単みたいなことで言う時にへーみたいな、あらーみたいな感じでてーって言ったりするんですよね。でその時言ったのがてーこの勉強嫌いが自分から進んでいくわって言ったんですよ。で今から思うと結構ひどいなって思ったんですけれども、でそれで違うわ、ちょっと思い出したわ。それで私が自分から進んでいけなくて立っててもう固まっちゃってたんで、そしたらそうね、一応イニシャルトークにしときますけど M ちゃんっていう先生のお気に入りの活発な女の子がいて、その先生にねM ちゃん、とこちゃんを後ろに連れて行きなさいって言ったんですよね。私がもう固まっちゃって動けなくなってたんで立って、でその M ちゃんが私の手を引いて後ろに連れて行こうとした時に、さすがにそれが屈辱的すぎてもうその M ちゃんが後ろに連れて行くより先に自分で歩いて後ろに行こうとして歩いてったんですね。でその時その先生が言った言葉がこの勉強嫌いが自分から進んでいくわっ
って言ったんですよね。だからそういうのがすっごい屈辱的だったなっていうのを今思い出したりとかしましたね。ちょっと今回何の話になってんだっていう感じなんですけども、まあでも結構こういう昭和のなんて言うんだろう、こうあった出来事って今から思うとなかなか面白いこう時代背景というかね、なんじゃないかなって思ったりとかするんですよね。結構その時はもう先生とか親とか大人っていうのは自分よりも偉い人で全部言ってることは合ってるっていう風にね、小学校2年生ぐらいの時は思っちゃってたんで、だからなんていうか自分が悪くて本当に自分が人よりも劣ってる人間だっていうのは本当に刷り込まれてましたね。ただやっぱり屈辱的とかね、そういうのはあるんですよね。だから今もね、この小学生とかね、小さい子とかね思うとね、この大人の人とかがね、こういうのはちゃんと相談してねとか、ちゃんと言っていいんだよとか、こういろいろこうなんで言ってくんなかったの、ちゃんとお母さんに相談すればよかったのにとかね、いろいろ言うとは思うんですけれども、結構大人になってると忘れてるなっていうのは、その小学校低学年とかね、なんだったら幼稚園生ぐらいでもね、こう人としてのプライドはあるんですっていうのがね、結構忘れられがちなんじゃないのかなと思って、引っ込み思案だからなかなか相談できなかったっていうよりも、こう私はみんなより劣っていて、こう人から人間扱いされてませんとかね、そういうことを、ね、内容的にはね、そういうことを自分の親とかに言えますかっていうね、そういうプライドがこうあるんです。プライドっていうようなね、そういうもんじゃなくて人の尊厳みたいな感じですね。そういうのが実はあるんですっていうのを結構大人になると忘れてるんじゃないかなって思ったりとかするんですよね。ただ結構それも個人差があると思ってて、こう何でもかんでもわーって思ったことを全部大人の人に相談できるような子もいるし、結構そこも個人差があるかなっていうふうに思います。そういうふうにこうプライドとか尊厳みたいのをすごく感じちゃう子もいれば、それで自己肯定感をねすごくめちゃくちゃ下げちゃったりとかはしてるんですけれども、だからね、子供はこう言語化はできなかったりとかするんですけども、感じてる感情自体はね大人になってる時とそんな変わってないなっていうのはよく思いますね。結構私は小さい頃の記憶っていうのはある方だと思うんですよ。3歳ぐらいから結構当時の日常のこととか覚えてたりとかするので、だからそういう意味ではある意味子供の気持ちは分かる方かもしれないなって思ったりとかはしますね。子供の気持ちっていうよりも子供の頃の感情を結構覚えてる方というかね。で今のエピソードで言ったように、ちょっと私はね普通よりもちょっと出来の悪いというかね、自分のことだからちょっと言い方ちょっとあれなんですけど、ちょっとそういうなんていうかね、人よりもちょっと劣っているっていうふうに自分で認識しながら育ってたような子だったので、ますますあれなのかもしれないですけれども、この子はこう本当は思ってるんだなとか、そういうのは結構感じたりとかはしますね。そうそう、あれ給食の話をしようと思ってたのにね、そういう昔の話になっちゃいましたよね。でもちなみになんですけども、この小学校2年生の時に私からするとちょっとあんまりこうよろしくない先生に当たったなって今から思うと思うんですけども、ただラッキーだったのは3学期からだったかな、2学期の中盤か3学期ぐらいからか、その先生が産休でいなくなったんですよね。でその先生がいなくなって代わりに多分ね23歳とか4歳ぐらいのすっごい若い女の先生が代わりに来たんですよ。
そうそう。それでその先生が平等にみんなに優しかったんですね。それでなんかすごい私の小学校2年生の時の生活がちょっと良くなって、なんかやっぱり先生が変わったらクラスの中とかでも普通に友達ができたりとかして、少しねこう日常生活の辛さが減ってよかったなっていう感じだったんですけれども、でさらに3年生に上がった時にですね、すっごく自分にとってはいい先生に当たったんですよ。すごくおじいちゃん先生でね、もしかしたら70歳ぐらいになってたかな、70代72ぐらいになってたかもしれないんですけど、あれ教師の定年退職ってどうなんだったっけな。でもね70歳ぐらいだったとは思うんですよね。そのおじいちゃん先生にあたって、その先生がものすごい優しい先生だったんですよね。それでこの小学校3年生の時も結構自己肯定感が上がったというか、結構楽しく過ごせて、それでまあそういうきっかけもあって、小学校4年生の時には、これまたちょっとあんまり良くない先生に当たったんですけども、ただその時はねクラス全員にとって良くない先生だったんで、どっちかっていうとやんちゃウォーズみたいな男の子が結構こう先生にこうなんていうのダーンって押されて、こう後ろのロッカーにこうバーンって当てられちゃってとかね、そういう感じの嫌な先生だったんで、私もねとばっちりはいろいろ受けたんですけども、私だけじゃなかったっていうのが意外と平気だったっていうかね、そんな感じでね、だんだん小学校5年生6年生ぐらいになってくるとね、ある程度自我が芽生えて、ここの自己肯定感っていうのも自分なりにこう考えるようになったりとかして、徐々にこういろいろこなんていうかちゃんと普通に友達もできてったりとかしたんですけども、今から思うとね、小学校2年生の頃がね結構なんだろう、嫌な先生に当たったよなって今から思うと思ったりするんですよね。ただ子供だからね、その時もその先生がこう自分のこと嫌いで嫌なことしてるんだなんて全然思えなくて、なぜかっていうと先生イコール全て正しい人だから、もう自分が悪いんだ、自分がこう人よりできないんだ、ダメだからだとかね、そういうふうに全部思ってて、だからその先生のこと嫌いとは思ってはなかったんですよね。でさらにその先生が産休で休んだ時に、だから今から思うとちょっと自分でもアホだなって思うんですけど、私その先生のこと心配しちゃって、ちゃんと元気な赤ちゃん産めるといいななんて思って、それでその先生の住所とかって当時は今もそうなのかな、先生の住所とか全部分かってるんですよ。それではがきを書いたんですよね。先生が元気な赤ちゃんを産めますようにみたいなことをはがきに書いて、でこう女の子の絵とかね、お花の絵とかね、先生の絵とかそういうのを書いて、なんかその先生家にはがきを送ったりとかした記憶がありますね。今から思うとバカだなと思うんですけども、その先生から嫌われてたのにみたいな。でもなんかその先生からねすごく嬉しそうなこ返事とかが来て、でその後何らかで一回会ったことがあったと思うんですけど、産んだ後に、その時のハガキとかなんかありがとうみたいな感じで、結構本気で多分今から思うと喜んでくれてたみたいで、なんか子供ってなんだろうな、こう純粋な部分が悲しいなっていうふうに今から思うと思ったりとかはしますね。そうそう、多分ね私はもともとデフォルトで結構ね純粋なところがある子供だったと思うんですよね。生まれつきって言ったら変ですけれども、でもねある程度こう環境っていうよりもね、生まれつき結構私は純粋な部分があるタイプだと思います。だから結構大人になってからね、私は自分はね普通に生きてると搾取されるタイプだなっていうのを自覚したんで、結構ねいろいろそこは自分で
いろいろ演技することを覚えたりとかね、あとは単純に精神を鍛えるために体を鍛えたりとかね自分なりにいろいろこう考えたりとか、そういうのはするようになったりとかはしましたね。なんかそんな感じでちょっと給食の話題が全然、私食べ物の話とかしたかったんですけど、ソフト麺とかね、なんか全然そういうのにならなかったですねそうそう、そんな感じで、ちょっと給食の食べ物編の話はまたちょっと気が向いたらしたいと思うんですけれども、適当になんか喋ってちょっとよくわかんないことを今回は喋っちゃいましたけど、昭和の時代は結構こういうことはありましたっていうね、いい記録になったかなというか、この廊下に立たされるとかね、給食を下げさせてもらえないとか、そういうのって結構昭和のあるあるエピソードかなっていうふうにね思ったりとかしました。ということで、それではまた。